ハローハロー、成田愛子です。こんにちは。はい、この動画はですね、見た瞬間に、見た皆様のエネルギーが爆発的に上がって、ハッピーとかラッキーっていうようなところに、照準が合う、そんなところにコミットして、発信していく YouTube となっております。はい、そういうことにちょっとでも興味のある方は、よかったらチャンネル登録の方をお願いいたします。はい、いやね、サロンを借りる流れとか、借りることになって、で決まって、そこからの流れが早すぎて、なんかなんていうの、光の速さで過ぎ去ってって、その今日までがいろんなことあって、なんかいろいろ YouTube 発信したいこといっぱいあったんだけど、しかもなんか春分の日とかもあったし、なんかいっぱいタイミングあったはずなんだけど、なんかこういうタイミングになりました。まあどれもまあ必然かなみたいな感じで、感じて、見て感じて、くださる方がいらっしゃると嬉しいなというふうに思います。はい、今日はね、メッセージをいただいてて、結構前にいただいたメッセージなんだけど、私がねちょっとぐーたらしてて、いろんなことを目の前の仕事をわーってやってたら、取れなかった時間にこう結構溜まってきたメッセージが結構いっぱいあって、それらをちょっと一つずつお答えしていく、そんな YouTube を今から撮っていこうと思っています。今日のテーマは今こっちに PC で表示させているんだけど、公式 LINE の方に来た、メッセージです。で、いつだったか、結構前に公式 LINE の方で、コントロールのお話をしたりとか、あと、私自身が一人の母親であり、子供を2人育てているんですけれども、その、子育てに関することとか、結構公式 LINE では今朝めっちゃ喧嘩したんだよね、大喧嘩みたいな。なんか結構そういう、なんていうの、ザ・母親の日常みたいなのも結構出してるんですね。でそういうのに結構同じように今お子さんとバトった今日みたいな人とか、私は今これになんか悩んでるとか、なんかそういうようなメッセージも結構多くて、なんか今日はそんな中で、その子育て中のお母さんの声をいただいておりまして、長くなるんだけど、コントロールの話になるのかなと思ったので、私の今のお話をさせてください。はい、実は小4の娘が1年ほど不登校で、当初無理やり学校行かせて、娘も私も精神的に疲れたし、親子関係にまでひびが入ってきたから、無理強いするのをやめて娘を信じて待つことに決めた。これが去年の5月とか6月くらいだそうです。でも一昨日の朝、私がまた学校行かせなきゃっていう気持ちになってしまったと。で、発狂して泣きわめいた。お母さんの方がですね。はい、で、ほんの数分わめいたら気持ちが落ち着いて冷静になって、私はまだ学校に行かせなきゃって思ってたんだなっていうことを再確認したそうです。これをこの気持ちを、娘をコントロールしたいっていう気持ちなんだなと感じたと。で、私もそのご主人も、その私っていうのは彼女ね、彼女もそのご主人も、無理に学校行かせなくてもよしという意思を確認し合って今に至っているんだけれども、私は一人でまた焦っていたと。で、夫は、ご主人のことはって書いてあるんですけども、かいつまんで言うと、ご主人は、娘さんと同じように、学校行かない時期があったりとか、そういうようなことがあったので、経験的にも自分で体験しているし、心から大丈夫って、ご主人は思えているんだと思うと。うん。だけど、このご質問、メッセージをくださった彼女は、私は、学校というところにあまり違和感を覚えずに過ごしてきた人間だから、学校にはみんなが行かなければならないとか、親は子供が学校に行けるように仕向けなくてはならないみたいな気持ちをまだ持ってるんだなと思ったと。だから表面的には行ける時が来るまでじっくり待とうって言ってても、心の奥底では焦りの気持ちが残っていて、でそれが先日の発狂
わーって泣きやめいたってわめいたってあの書いてありましたけれども、その先日の発狂でコップみじんになったかというと何とも言えないけれども、感覚的にはそんなことがあるんだなっていうのが分かったと。はい。でこの娘をコントロールしたいっていう気持ちと、夫とそのこの彼女私の娘に対する信頼感の温度差が私の今のモヤモヤドロドロの始まりなのかなと思っていると。なんか伝わりにくいかもしれないけれども、こんなことで今悩んでいますと。娘を信じてますということは決めているんだけれども、読んでくれてありがとうございますっていうようなメッセージをいただきました。はい、ありがとうございます。はい、ご主人のところだけちょっとかいつまみましたけれども、まあ、大体このような感じで、もうちょっと長い本当はメッセージだったんですけれども、まあ、こんな感じでメッセージを、いただきました。ありがとうございます。きっと同じような方すごく多いんじゃないかなというふうに思います。はい、私自身も、息子の不登校で悩んだこともありますし、今は元気にいてますけども、前は行けなくなって休みしてた時期もありました。で、なんだろうな、どっから話そうかなと思うんですけれども、まずね、このメッセージのところで言うとね、要点は1個だけで、娘に対する信頼感の温度差が今の私のモヤモヤドロドロの始まりなのかなってメッセージいただいたんですね。でこれがまずね、スタートがね、その私が見る限りっていうのと、私が、まあ、経てきたこと、私が自分を、または自分の息子を、と立ち向かったり、そのもうぶつかり稽古ですよね、親子だからもう本当体当たり勝負なんですよね。うん、でもう何ていうの、育児本に書いてあるようになんかできないし、何ていうのかな、某織田裕二さんのドラマのね、会議室で起きてるんじゃない、現場で起きてるんだみたいなね、それみたいな、今ここなの、この瞬間なのみたいな、なんかそういう感じだから、すごいわかるんです。で私自身もその経てきた、その何ていうの、これまでその息子が学校行きたくない、行けない、連れていく、無理やり羽交い締めにしてなんか連れ去られていくみたいな、なんかそういうのとかを見てきたりとか、まあ、それをどういうふうに捉えて、どういうふうに学校の先生とこう協力し合いながらこう生きてきたかとか、なんかそういうようなのって、なんかその今でこそ分かるんです。当時は体当たりすぎてもうわけわかんねえよって感じになってたの。だけど今でこそ自分自身が何が起きてたかなって思うと、ね、この方娘を信じるって書いてあったんだけどね、もう矢印がね、違うの。私もその時は思ってたの、息子を信じようって。でも違うの、信じるのは自分なのだから彼女はこの一番何にモヤモヤしてドロドロしているかというと、娘じゃないの、自分なの自分にモヤモヤしてドロドロしてるの。だからそれを娘さんは自分という人間を使って、別にお母さんのために生きてるわけじゃないよ。彼女には彼女の人生があるし、彼女には彼女の意思があるんですよ。だけどチクチクそのつっついてくるっていう、感じですね。イメージ的に言うとね、こうやって私は生きるんだっていうのを決めてきてるから、すごい意志が強いですよでそういったところが、自分はその学校に対して何も思わずにやってきた、学校っていうのは行くものだって思ってるっていう、まあ、要は平均的に学校卒業して今まで育ててきた、お母さんなわけですね、うん、で私もそうだった、平均的に、普通に学校行けるし、なんなら皆勤賞とか取れちゃうぐらい行けてたんですよ、でやっぱその何ていうの、自分とは違う価値観の人間が今目の前にいて、でそれが自分の子供で、でそれを目の当たりにして、でどうしたらいいか分かんない、でも私は行かせたいと思ってるとかっていうのが出てきたりとかして、
表面的には娘を待とう、娘を信じようって口でも言うし、そうしたいって思ってるけれども、やっぱどこかでドロドロした、なんか行かせなきゃっていう思いがわーって波のように押し寄せてきて、泣きわめいて発狂したって言ってたけど、それって娘さんを信じるとか信じないとかじゃないんですよ。あの彼女のことはあの多分あのどっかで分かってると思うんです。潜在的に彼女は大丈夫だっていうことで、あの大丈夫ないのは自分なの何よりも自分なの。だから見なきゃいけないのはあの彼女じゃなくて自分なんですよ、うん、だから一生懸命になるべくはそこだと思います。私自身もあの自分がまだこうしたいっていうことに対して自信が持てなかったり、自分の人生をどうしていこうっていうふうにあの悩んでたりとか壁にぶつかっている時にそういうようなことがありました。うん、なんで、まあ、教えてくれてる存在って言ったらすごく聞こえがいいし、なんて言うんだろう、もう子供にも自我があるし、子供と自分は別の人間ですから、なんて言うのかな、全部が全部因果関係をつけるっていうのはちょっとベクトルが違うしおかしいかなって思うんですけれども、きっかけにはなってると思います、うん、お子さんが何を選んでるか、何をしたいと思ってるか、どういうふうに生きていきたいって思ってるかっていうところに関して、うん、待つのはね、あの彼女を信じるとかね、彼女を待つとかね、あのそれ、まあ、結果そうなると思うけど、結果的にはそうなると思うけど、だけど多分だけど、そのモヤモヤドロドロの正体はあなたがあなたを信じてるかどうかっていうそこだと思います。はい、娘を信じる前に、子供を信じる前に、ご主人を信じる前に、経験してるか経験してないかってあんまり関係なくて、あのどれだけ自分がそのなんていうのかな、無条件の愛で自分を信じてあげられるか、なんか知らんけどこうなんだって信じてあげられるか、うん、だからきっかけをくれてる娘さんはきっかけをくれてるだけで、うん、見るべくはあなた自身だっていうことですね。はい、なのであの自分自身を、自分がどれくらい信用しているか、信頼しているか、そこをチェックしてみてください。そうするとお嬢さんのことをどうにかしなきゃとか、多分そこまで追いつかないと思います。暇がなくなります自分で精一杯だから、うん、みんな自分で精一杯だと思うので、家族になったりしながらお互いがお互いをこうなんていうの、認め合いながら共存していくのが多分ファミリーだと思うんですけれども、うん、そうなるとその誰かをコントロールしたいって、そのこれもコントロールになるのかなっておっしゃってましたけど、誰かに対してこう意識が集中してたりとかコントロールしたいと思ってる時って、大体その自分のことがよく見えてなかったりとか、向き合う相手が矛先がちょっと変わっちゃってる時だったりするかなと思うので、うん、そういう時こそもう内観です。もう矢印をこっちじゃなくてこっちに向けてって、うん、いろんな人がそれを教えてくれている、うん、その全部が全部 100% ではないと思うけど、うん、そういうような感じがすごいしています。私自身もそういうようなことがあった時に今となっては、あれは私が私と向き合ってなかったなとか、あこれをきっかけにすごく気づかされたことがたくさんあったなとか、なんかそういうようなことを今思い出したりしています、うん、自分のことをジャッジするんじゃなくて、また家族をジャッジするんではなくて、うん、ダメだったなとか、この話を聞いて自分を責めるんじゃなくて、きっかけをもらったと思って、うん、あ私もっと自分に集中していいんだ、うん、もっと自分のことで一生懸命になっていいんだ、うん、って感じていると、娘や息子が何を選んでても OK ってなると思います、うん、そういうところに根拠のない自信が持てるようになると思います。それは自分自身に対しての
信頼です、うん、目の前 の, あの娘さんを信じるとかじゃなくて、人を信じるとかじゃなくて、これねカップルとかあのパートナーシップとかでも一緒なんですけど、目の前の人を信じる信じるって言ってる時って結構やっぱ不安定だったりする時だったりします。なんか本当は心配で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 しょうがないのに、私は信じるとか言って大丈夫、あなたのこと信じてるからねって言った覚えあったり、言われたことがある人いません？これ見てる方でもあのね、あの彼氏彼女から私あなたのこと信じてるからって言われた時にはなんかあうーんって思うけど、ちょっとあなんか重みなこと、なんかエネルギー感じるなっていうことをあの経験したこともある方ももしかしたらいらっしゃるかもしれないですけれども、うん、あの子供だろうと相手が大人だろうと、家族だろうとそうでなかろうと、うん、そう、うん、だいたいその自分自身をあの信じる時なんですよね、そういう時って、うん、でそあの信じれてる時ってあんま気になんなくなる、うん、相手が何を選んでても相手がどう生きていても、うん、あなんか幸せそうだなーであの済むと思うんです、うん、だからコントロールしたくなる時っていうのはあのやっぱりどこか自分に自信がなかったりとか不安な時とか焦ってる時とかなんかあのこうしなくちゃっていうことで自分をこうがんじがらめにしちゃってる時だったりするかなと思うので、うん、ぜひね、まあ、子育ての話で話してますけれども、パートナーシップやその、大切な人との関わり合いの中ではあの皆さん結構なんていうのかな、経験する話じゃないかなっていうふうに思います。うん、自分の人生を生きるっていうことに対してもっと真剣になれるし、もっとあの見るべきところがたっぷりあるような気がするんです。あなたは本当は何がしたいの、何がしたかったの、今まで今日これからどうやって生きていく、何を選んで誰と過ごしていきたいですか、そういう質問を自分にたくさんしてあげてください。で、あーなんか打ちのめされそう、不安だよ、心配だよ、怖いよっていう時はぜひあの自分の周り の, あの大切な人とか、それこそ娘さんとかに、今ママ心配で心配で仕方がないんだよねとか、緊張するよどうしようとか、なんか不安だよとかっていうのを打ち明けてみたりとか、あの自己開示してみるのもすごくいいと思います。きっと何かヒントをくれるでしょうし、もちろん自分が思った通りの答えをくれなかったとしても、あのそれ自体にあの出来事自体に打ちのめされるのではなくって、うん、っていうことは自分どうするっていつもあの自分に矢印を向けられる、そういうきっかけになるんじゃないかなというふうに思います。はい、自分自身とよく目を合わせて会話をして楽しんで仲良くなってみてください。そうすると自分をこの世界の誰よりも信じきれると思います。はい、できっとですけど、これはあの私の予想というか、あの 100% そうかどうか分かんないけど、私の信じてることですけど、そういうおかんが家の中にいると多分家の中ってきっとハッピーオーラで溢れてると思うんです。あー楽しいな、今日もこれができたとか、うん、で今人間らしいじゃないですか、これすっげー疲れたんだよねとか、あこれ本当にもうなんか私できるかどうか分かんないけど頑張るとか言って、なんかこう自分と対話しているおかんが家にいると頑張るよーっていう気持ちになるっていうか、子供もねきっと分かんないけどそうなんで、あのそうするとさ、そうやってなんていうのかな、自分と対面している人が家にいると必然的に、あ私も自分を生きていいんだなって、そこにいる、そこに住んでいるあのお子さんやパートナー、またはお父さんお母さんもきっとそういうふうに思えるんじゃないかなっていうふうに思います。うん、なのでまずは自分自身を信じきってみましょう。信じきるっていうのは自分とのコミュニケーションが不可欠だと思います。はい、ぜひやってみてください。自分ともうたくさん今までやってこなかった分たくさんたくさんコミュニケーション取って、
それが上手になると、ぜひ、周りのね人たちともたくさんコミュニケーションも取れるようになると思うし、最初自分とのコミュニケーションでどうやってやったらいいのわかんないっていう人は、得意な人がきっと身の回りにいるでしょうから、聞いてみて、どうやってやるの、どうやって自分の気持ちとか聞いてるの、どうやって決断してるの、今日はこうしようってで聞いてみるといいですよ。そうするといろいろ教えてくれます、うん、プロだから多分娘さんきっとその自分と仲良しになっているプロだと思いますので、ぜひ教えてみてもらってください。はい、そんなわけで今日はこんな動画となりました。聞いてよかったなって思ったりとか、あ、またこういう話だったら聞きたいなっていう方は、ぜひチャンネル登録をいただいたりとか、グッドボタンをいただけるととっても嬉しいです。で、あとなんか私んちこうだよとかあったら、コメント欄にコメントしてくださるとすごく嬉しいです。書けないわ、公にはできないわって方は、公式 LINE の方にぜひ送ってください。はい、では今日もこれを見た皆様が幸せいっぱいの一日を過ごせるようにお祈りしております。今日も見てくださりありがとうございました。バイバイ。